種集め職人の朝は早い。どうも青ゲームです。ということで今回も裏ボス戦をちょっと使うので、裏ボスを使うのでですね、ネタバレがあるので、ネタバレが嫌だという方はですね、静かに動画を閉じてください。でまたね、倒した後に、ぜひねもう一回戻ってきてください。ということで今回ですね、前回の動画はですね、ちょっと好評でして、まあ、コメントにですね、まあ、バイキルトとかですね、使ったらどんな感じになりますかとか、見たいですとかですね、あとあの闇の子供って取れんだって、まあ多分知ってる人は知ってると思うんですけど、僕ちょっと極力ネタバレにならないようにしてたんで、ちょっと本当知らなかったんですけども、こちらね、こちらで取れるんですって。まあこれをやったらどうなるのかとかですね、まあちょっとこうリクエストあったのでですね、今回その辺をやっていきたいなと思いますんで、まずは最初はですね、ちょっとバイキルト全員使うのちょっとあれなんで、まあ、雫でですね、勇者の何でしたっけ、まあまあ使うか分かりますけど、一気にねバイキルトかけれる、あるんですよ、ゾーンの技で、連携技で、であれ使って、まあ、ちょっとですね、昨日と同じような感じでまずは、強くしたらどんだけダメージ入るのかっていうのを、楽になるのかというのをまずはやっていきたいなと思います。はい、ということでやってまいりました。まあ作戦かよ。で、命令されろね。で、戦う。で今回は、闇の衣を取らずに、まずは強化、攻撃力を強化してからやっていきたいなと思いますんで、道具ね。で、雫ね。奇跡の雫。いきます。で、これに勇者の何だったっけな、シルビアと一緒にやるやつがあるんで、あ、そう、忘れた。あと、前回の動画、道具の攻撃特技を使わないっていう動画だったんですけど、間違えた、何でしたっけ、あれ、誰だっけ、シルビアのハッスルダンクスも、僕、特技じゃないですか。で、ちょっとご指摘あったんですけども、僕、あれなんですよ、シルビアってバイキルト使って、ハッスルダンスで回復っていうのだから、なんかちょっと光栄のようなちょっとイメージがあったんですけども、前回の動画は、攻撃特技を使わずに通常攻撃で倒してみようっていう動画なんで、本当にすいませんでした。ちょっと足らなかったですね、言葉がね。さあ、ということでいきましょう。で、装備なんだけど、まあ一回変えよう、元戻そう。で、まあ右手だから何でもいいんだけど、で、普通にまずはこれ勇者の舞か、これで全員かかるんで、さあいきましょう。これでいいね。あ、そっか、これだと別に雫いらないのか。はい、どんどん。で、コメントいただいたんだけど、なんかね、真ん中だけでちょっとこれ今回使いますよ。で、真ん中のやつだけ、あいつだけ倒すだけでもいけるんだって。ただこんだけいるわけじゃないですか。さあ、どんだけ入るか。前回500くらいだったっけ、800、いや200、300、そんな言うほど増えてないくないか。カミューで、あー、1000いくね。600くらいだったからただもう無双ゲームかよこれ。あ、いや、あ、取れた。またあの顔が見えてしまう。あれだね、結局なんかさ、いろいろ思ってたんだけど、なんか取れるのかなとか思ったけど、仮面だけだったんだね。もっと豪快に取れりゃいいのに。よし、いきましょう。どれぐらい、ちょっと300ぐらいダメージ、これ闇の衣で、多分これが取れるんで、まあ、先にね、あ、呪われてしまった、一発あとね、ちょっと、HP がちょっと低すぎたじゃん。おお、やべ、グレイブやべ、やばい、死ぬんじゃないかこれ。あ、やばい、なんかやってる、やばい。あ、闇落ちした子玉がやばい、わらわらし始めた。ちょっとやばい、ちょっと大変だ、何もしないでくれ、待ってくれ。どれだこれ、今誰だ、8人目と呼ばれた男か。よし、まあいいだろ、まず行こう。そんな言うほど、まあ確かに変わってはいるけど、うん、あ、やっぱ強いね。神、あー、取れた、あー、取れた、やばい、今取っちゃまずかったんじゃん。取った瞬間になんか攻撃来るとみたいな、星ドラでいうとこのゲージまたぎみたいな、ないよね。本性を表した。あ、きた、あー、行こう、特技行きましょう、カッソルダンス、やばい、グレイグが、いてつくハード、やばい、グレイ、ちょっとまずい。ちょっとあれだね、やっぱ魅了を上げると、ハッスルダンクスちょっとあれらしいんで、回復量増えるらしいんで、ちょっとね、魅了上げよう、シルビア。このなんだっけ、鋼の剣パーティーの時は貴重だね、回復源なんで、ちょっと彼ちょっと、あ、来たー、来た、そんな言うほどあれだね、劇的には、あ、もうなった、はい、行こう、ここから早いよ。よし、行こう、なんか来るね。あ、やばい、ちょっと
グレイグ死にそうだ。あ、まあ、グレイグ死ぬかもしれない。グレイグやっぱいろんな攻撃、あ、回復しやがって999いきやがった。あ、やばい、なんかやってる。あ、これ前回あったっけ、これ、あれ、これ前回あった、あれあったっけ、あったっけな、ありましたっけ、あれなんだっけ、元気玉かもう言っちゃったよ、元気玉って言っちゃったよ。あれちょっと降ってきたらやばくね。あ、でもいや、いけんねいけんね、やばい、あれ降ってきたらやばそうな気が、いこし、いけいけ、ゴーゴーゴー、たこ、お、終わった、あ、早っ早い、終わっちゃった、終わっちゃいました。ということで、ですね、最大火力まで、左手まで最大火力まで上げた、はやぶさの剣パーティーなんですけども、はやぶさパーティーなんですが、なんとですね、バイキルト強化をかければですね、本体だけ狙っていけばもう笑いながらでも勝てるということでさあ、で次はどうしようかな、そのですね、闇の衣を剥いでみます。剥いで、バイキル使わなかったらどんな感じかちょっとやってみたいなと思いますんで、よろしくお願いします。はい、ということで戻ってまいりました。で今回は作戦外、またね、行きますね。さあ、ま、ごめんごめん、ちょっと待って待って、ちょっと待って、よくやめ、神が暴走した作戦外ねえ、されろして、道具行きます。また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 。で今回は、言いましたけど、ですね、闇の衣をちょっとこう取ってみてですね、まあ、どんなもんかなと、どれぐらい変わるのかな、通常攻撃ね変わるのかなっていうのをちょっとリクエストあったんで、まずやってみましょう。で、道具使ってみて、これでいいのかな、お、高く掲げたまばゆい、なんだなんだ、どうなる、どうなるんだ、おお、あ、取れてった、取れてったよ、なんかふわーってなってる、あ、徐々に、あー、おー、ますますセルっぽくますますセルっぽくねお、我が闇の衣を破る術を知ってるとはな、しかし無駄な誤差、どれぐらいダメージが入るのか、やっぱあれ薄めで見ても余計セルだなますますセルだな、セルとザリガニが合体したような感じだな。さあ行きましょう、通常攻撃どんなか入るか、まあ、母体からいきますもん今回も。さあどれぐらい、あ、799、さっきの闇の衣の時のバイキルトと同じようなもんかな、よりは入ってるかもしれない。あ、1300いった、うん、より入ってるかもしれないぐらい的に笑ってる。あ、冷たく、やばい、なんか、お、大丈夫か大丈夫か、なんかさっきのさ、なんか元気玉みたいのは、ね、一番最初昨日やった時は出なかったんだけどね。964、あ、こんなもんか。あ、わ、なんか周りが明るくなったから、より一層顔のなんつーの色の悪さいや、わからん、明るいから、もしかしたら前の動画でこれブサイクみたいなこと言っちゃってさ失礼なこと言っちゃったから、もしかしたら綺麗なのかもしれない、周りが明るくなったから顔が明るく見えて、ちょっと楽しみにしよう。そこは、あ、やばい、3回攻撃してないか、あれちょっと強すぎやしないか、ちょっとやべ、踊らせよ、ちょっとこれがね全開してくれるとね、やっぱね、はやぶさの剣パーティーはちょっと楽になるんだけど、じゃあここでやっぱ勇者がちょっとこうベホマズン使わなきゃいけないのがちょっと少し嫌だね。ちょっとここら辺を少しこうちょっと魅了はちょっと上げよっか、999まで。やっぱりこれね、はやぶさの剣パーティーね、ちょっと僕大好きなんで、これからちょっとね、まあ、動画にするかわからないですけど、これでいろんな敵倒していき、まだね、あの試練とかやってないやつあるんですよ。わ、来た、美人なんじゃね、かみせてかみせて、うすやな周りが明るくなったから、よすけブスやないこう、開始出た、1270、いこう、ゴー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 、あれ闇落ちした子供が出てこない先にこいつある程度いっちゃうとあれなのかな。よっしゃ、来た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 、よし来た、なんか来たろ、なんか気が呪われた、呪われちまった、あ、やばい、あ、来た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 、よしよしよし、もうちょっとだろう、あと一撃、あー、3回攻撃になるの、あれこれ3回攻撃ってなんで3回攻撃なんだろう、なんでなんだろう、あ、終わった、終わってないか、まさかこんな早いことないよね。1500、わ、やっぱ神強いね、あ、終わっちゃった、
終わっちゃったということで、ですね、まあ、代わりで言うと、闇の衣があった時のバイキルトよりもちょっとダメージ入るかなぐらいかな。いや、結構入るか。いや、そんな困ればないけど、闇の衣ありの時の、バイキルトかけた時と、ですね、闇の衣取った時の通常が一緒ぐらいですね。まあ、そんなもんでしょう。で、最後は、特技を使って倒してみたいんだけど、特技っていうか、ないん、分身ぐらいでしょ。じゃあこれ、はやぶさの剣パーティーっていうのが、はやぶさの剣使わないとちょっと意味ないんで、まあ、ちょっと次はですね、ちょっと特技をなんか使って倒してみたいなと思いますんで、よろしくお願いします。はい、ということで戻ってまいりました。さあ、ここからはどうしたもんかなと。で、ここからは特技使ってみます。特技。特技使うのはいいんですけど、特技って一応このパーティーってさ、はやぶさの剣パーティーって言ってるから、パーティーだからこのメンバー変えられないし、で武器もこれだけだからなくないかそうすると分身ぐらいしかないような気がするんだけど、まあいいか、一応しずく使って。そうないよね、普通にしずく使って殴ってる方がパーティー全員でタコなるしてる方のがはやぶさの剣パーティーは強いんじゃないかなと思うんだけど、分身ぐらいだよね。だって多分、まあいいや、ちょっと一回勇者のマイクね。多分あれだよね、はやぶさ斬りとかって多分よりも多分普通に殴った方が早いもんね。で、もう要はあの8人目と呼ばれ続けた男が彼がどうだってないもんね。特技って使えそうな特技ないよね。ないでしょ、だってだこれは普通に多分これが一番強いんじゃねえかなと思うんだよね。だからはやぶさの剣パーティー限定の話だよ。限定だよ。他には多分あると思うよ。あると思うんだけど、これ以外ないよね。で、分身だよね。だから笑ってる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 分身ぐらいか。あとはこやつがのこれ天下無双6回攻撃なんだけど、多分これはやぶさだと弱いんじゃないのかなと思うんだよね。ちょっと行ってみよう。はい、どこダメ出んのかな。ほら880 あ、ま、うん、変わんねまあ、で神はやっぱ分身だよね。分身使って、だからほら他もあったあるでしょ。誰かと入れたらなんだっけ、ビーストモードだっけ。多分このはやぶさの剣パーティーでいけんのかな。いけないと思うから、いけないような気がするから。あ、でも他にも一応あるんだね。まあ普通にだからはやぶさの剣だともうこれしかない。もう強くしてただ殴るっていうことしかないよね。はい、オッケー。これでまあ分身だとどれぐらいダメージ出るからね。ちょっと待って、ちょっと勇者ちょっと回復しといて、ちょっとね、シルビア魅了上げたいね。ここまで来たらもうやりたいね。ちょっともうちょっともうちょっと強くしたいね。行きましょう。はい、でもこのパーティー楽しい。あの完成するまでに多分ブラウニー多分60時間か80時間はやらなきゃいけない簡単に言うな。あのね、なんなのであれなんですけども、やばい、よくらんできた。やっても価値があると思います。すごい楽しいっちゃ楽しいです。さあ行きます。カミちゃんの分身ね。で、攻撃力2段上がってる状態ですね。さあ行きましょう。おなしやす、次取りからいった。やっぱ3000強っやっぱ彼やっぱちょっとやっぱ異次元だね。でもちょっとシルビアとか死にかけてんだけど、いやちょっと兄ちゃん、兄ちゃん怒った怒った。やっぱ、あ、暗い方がいいね。暗い方がいいね。ちょっと明るい時だとちょっと余計ちょっとブスさが余計ブスさが、これちょっと誰か死にそうな気がするな死にそうな気がするな。ちょっと踊っても一緒じゃねえか。もう攻撃した方がいいじゃねえかこれ。だから分身、やっぱ分身だな。な、分身で、あの小玉、闇落ちした小玉、やばいやばいやばい、小玉がいっぱいいる時に、なやばいやばい、あ、シルビア死ぬ死ぬ死ぬ、やばい、なんか来そう、あ、なんか来る。なんかあの闇落ちた小玉いる時に分身でデュアルカッターちょっと一回使ってみたいね。どんな感じか、神のやつね、どんな感じか、ちょっとこうちょっとやばい回復させよう。ちょっと使ってみたいね。ただ分身だな、これちょっとあれだな。でもう一回最後分身で終わろうか。じゃあですね、せっかくなんでね、分身の神ちゃんで終わりましょう。はい、2段階でよし、またあ、もうそうそう倒した気がするんだけど、防御しとこうかちょっと終わっちまいそうだからちょっと防御しとこうどうせ一撃で終わるでしょう、神ちゃんの一撃で。あ、やばい、なんか
こういう時に限ってあのビクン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 なりそう。あ、やばい、回復しちゃった。あ、やばい、あ、来た来た来た来ました。これまだ落ちてないんだけど、これ絶対食らったら一回、いや一回攻撃大丈夫だろ。回復分だけね。もう一回ぐらい行ったらちょっとやばそうだから、ちょっとやめてやめて、よし行きましょう。分身俺終わりです、これでドン、いけ、よし行きました。終わってない、やばいやばい、あ、やばいやばい、ちょっと大変だこれ、やばいんじゃないか。よし、よし、勇者ちょっとやばい、ちょっとちょっと待って、やばい、およし、おっか、危なかった。ちょっとあれしよう。で、最後にすいません、ちょっと僕がやりたいんですけど、ちょっとデュアルカッター使おう。デュアルカッター。ちょっと分身デュアルカッター使いたんで、ちょっと待っておいてください。はい、ということで戻ってまいりました。さあ、今回はですね、ハミュちゃんの、あ、装備変えなきゃ。ブーメランだけでね、本当はなんかあの探検とかだともっともっとダメージ出すんですけど、らしいんですけども、僕ちょっとブーメランで、ガシャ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 ってやりたかったんですよ。あのガタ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 っていうのをちょっとこうちょっとやりたかったんで、ちょっと楽しみにしたんで、あ、これもいいか、突き入ったままでいいか、剥がす、あ、じゃあ剥がそうと思ったら忘れてた、まあいいや。で、道具でこっちね、一緒に雫使ってもらってドンしまーす。さあ、なんか本当はなんかこうタナトスだっけ、わかんないけど、なんかこうがダメージもっと出るんだよね、確かね。まあまあ僕はまあちょっとまあいいです、このこれがやりたかったんで、ガタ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 っていうのが。あ、来た、あ、来てくれた、闇落ちした児玉さんたちが来てくれた。今回これ全員神で入りますよ。気持ちよさそう。行きましょう。あ、じゃあ、ちゃんと回復ね、攻撃していかないとね。マジかよ、ターン長えな。ちょっと待ってくれ、いや来るぞ、ガサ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 って来るぞ。よし、勇者の前行きます。勇者の前使って、あ、やばい、こっちはあれだ、回復しないあれだったんだ、やべ、どうしよう。なんか あるっけ、なんか回復できる特技、この子持ってたっけ。持ってなかった、まあいいや、ちょ防御させた。あ、勇者来た、勇者のターン来た、勇者のターン来た、一応回復しとこう。今回カミュだけで倒してもらうから、さあ行くよ、ガタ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 ってくるよ、ガタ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 ってこれどっちがいいんだっけ、これわかんないんだけど、未だにどっ、なんかこっちの方がダメージ出る、一緒でしょ多分、まあいいや、こっちにしよう、行くよ、行きます。強くして、まあいいや、分身使ったデュアルブレイカーね、いきます、いきます、どれがダメージ出る、いけ、ゴー、ガタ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 言ってる、ガタガタ言ってる、ガタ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 言ってる、ガタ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 言ってた、ガタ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 、あ、全員、あ、やばい、来た、大丈夫かな、だから一発いかない、あれ、手がちょっとまだ残ってるね、あ、やばい、神が死ぬ、手がまだちょっと、あ、ヨグランでまだ来た、一応まだ攻撃力プラス残ってるから、やばい、あ、これ死ぬんじゃね、大丈夫かな、ちょっと回復しとこう、危ない危ない、もう一回ね回復して、俺もうちょっとこう両手ぐらいは終わってくれるかなと思ったんだけど、これ何のためにいるんだ、もう一回ちょっと分身使ってね、分身使って次ぐらいで終わるかな、終わるかな、あ、終わんない、防御してもうはやぶさパーティーでもなんでもない。あ、来た、危ない危ない、あ、やばい、青さん死ぬんじゃないこれ、やばい、なんか、あ、なんか、あ、やばい、青さん危ない危ない危ない、青さんギリギリ、青さんギリギリ、よし、ナイス、青さんもう最終戦なのにまたまた回復役で、一応これはバイキリと一応上書きしなくてもいいか、防御したしとこう、ちょっと余計に食らうと嫌だから、さあ行きます、さあ行きますよ、また2発目のデュアルブレイカーお願いします、よし、お願いします、ガタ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 、あ、右腕だけ残ってる、あ、顔が髪かっこよくなった、かっこよくなった、もうたこ焼きやないか。ただのたこ焼きやないか、お前たこ焼き星人かこいつ、あ、まちょ、よし、また大丈夫だ、もう一回防御して、最後何発で終わんのかね、だけやっていかないとようよ、何発でもう一発ぐらいで終わってくれっかな、もうまだまだかな、まだまだかな、でもなんか変な、なんだっけ、元気玉みたいなのあるじゃん、元気玉みたいなのが両手がないと、あれか、両手がないとこのたこ焼きは、たこ焼きくんはあれなのかな、
もしかしてあれなのか、出せないかな。やっぱ出せない。両手が塞がってたら元気玉集められないよね。オラに元気を分けてくれは言えないよね、確かね。防御たこ焼きやないか、ただの。そもか分身ね、いきます。分身いきます。ふうふうこれ好きだわ、神の分身あれ好きだわ防御いきましょう。はい、防御。あ、まあ、来たん来た。また防御防御ばっか、防御ばっかじゃん。2発ね、2発ね、今んとこ2発ね。はい、防御。あ、ま、取ってる。あ、来た、やば、来ちゃった。よし、オッケー。防御してるからまあまあいいか。バギムーチョ来た。俺のバギムーチョの方が強い。俺の方が700出る。俺のせいにゃの方が700は出る。さあ行こう、行きます。倒せるか。3発目のリアルブレイカー分身込めですね。あ、ちょっと待って、あっ強くない、切れてんな。まあいいか、お願いします。よしよし、オッケーよしよし、よし。あ、これ2発でいけたな。ちょ、攻撃やべら、かけんの忘れてた。か、切れてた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 。もう一回ちょっと、もう一回いっとく。もう一回ちょっと使っとこうか。じゃあもう一回最後にしずく、もう一回ね、もう一回使って、あ、もう一発でいけ、三発でいけたかもしれないな。ちょっとバイキルドかけとかよかったな、今失敗しちゃったな。ここね、ここでバイキルドかけてもよかったな。バイキルド、まあいいや。でもう一回ちゃんとね、勇者のもかけて、バイキルドでもよかったな。さあ行こう行こう行こう。あれ分身はかけたっけ。かけてあるね、かけてあるね。あ、バギムーチョ、俺のバギムーチョの方が強い。700出るし、15時間かかったし、あ、20時間かかったか。あ、やばいやばい、ね、ふざけてたらなんか青さんがやばいことになってる。3発4発で終わるかと。 OK、 よしよし。あ、あ、分身消えた。なんで、あ、そうか、1回一旦しか無理なのか。まあいいや、じゃあよし終わり。3発でいけた、3発で、3発でいけたね、3発でいけたわ、3回で。さあ皆さん、ガサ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 ってやりたい方はですね、ぜひ、3回で多分いけると思うんで、ちょっとたこ焼きマンの顔で終わりますけども。小学生がつけたネーミングかよ、たこ焼きマンって。さあということで、今回はですね、こう言うてますけども、ここら辺で終わりたいと思います。よろしければ高評価、そしてですね、チャンネル登録お願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバイ。